こんにちは。絶対失敗しない耐震リフォームセミナーのお知らせです。耐震リフォームをする前に知るべき知識を簡単にお伝えしているリフォームの専門家、一級建築士の大塚義久です。この度はビデオをご視聴いただきましてありがとうございます。本日は耐震リフォーム工事をした後にもう少し早く分かっていればいろんなやり方があったのでは、まさか自分が耐震リフォームセミナー